さあ、ということで今日もヒットリング2023キヨプレトってこともんだけど、まあ今日はね、木曜日ということで、まあおそらくガチャの方更新されてると思うんで、まず週刊 FP の方ね、まあちょっと見ていきたいんだけど、まあもしかしたらね、今週なんかデヘアが来てるらしくて、キーパーでね。まあ多分ないと思うんだけど、もしかしたらデヘア来てるらしいんで、ちょっと、そこまず楽しみなんだけど、まずスペシャル選手リストから、柏レイソル時代の江坂井宏樹と、トゥーリオ、田中マルクス、トゥーリオがいるね。さあ、これちょっと、これって月曜日から来てるっけ？ちょっと俺あんまりウィールやってないから分かんないんだけど、ちょっとコンサドール札幌は見当たらないんで、このガチャはスルーさせていただこうかな。あ、中島大がいたっけ今中島大がいたんだったら、もしかしたらちょっと引く価値あるかもしれない。これちょっとね、まあ、かなりまあ和製ハーランドみたいな感じで、結構そこまで俺、あんまフィジカルタイプの選手じゃないと思ってるから、あんまりまだパワーとかない選手だと思ってるんで、ちょっと和製ハーランドはちょっと考えを改めてもらいたいんだけど、まあ、結構中島大がポテンシャルある選手なんで、若干、まあ、俺は楽しみな選手なんだけど、さあ、周回 FP。まあ、残念ながら、デヘアじゃなく、ジルキーパーはなかったんだけど、びっくりしたー！おー、びっくりしたー！え？すげえ！本当にジル来てんじゃん！本当にジルキーパーなってる！すげえ！わ、すげえ、これ。すごいな。コナミ、やったな、こいつら、完全に。すげえ。本当にやるんだ、これ。さあ、左からガブリエル・マルティネリ、ウィティーニャ、キングス・エイ・コマンに、サメール・リーノ、スコット・マクトミネに、スターリング、ジルーに、ファビアーノ、バリージ、ミッキー・ファン・デフェン、ミケル・グレゴリオ、ピエール・オバメアンと。なるほどね。まあ、間違いなく一番欲しいのはこのジルーになるんだけど、まあ、ジルーか、まあ、ミッキー・ファン・デフェン、俺左利きのセンターバック好きなんで、結構このミッキー・ファン・デフェンか、あとまあ、オーバーメアも結構ね、好きなんで、まあ、ちょっと34歳で若干ちょっと年齢気になるんだけど、まあ、未だにね、スピードも結構あるんで、まあ、オーバーメアンか、まあ、あとマクトミネもね、まあ、嫌いじゃない、結構センターフォードになってんだけど、マクトミネってさ、中盤じゃねえのこれ。なんかセンターフォードになってんだけど、まあ、そういう選手もかなり、嫌いじゃないと。そして、あとは BT にはも結構ね、172cm めちゃくちゃちっちゃいんだけど、まあかなりね、ボールを持つの怖がらないというかね、結構、まあボールコントロール長けた選手なんで、俺結構バリサンジェルマンの試合見てて、まあ CL とかでね、バリサンジェルマン対、ドルトムントとかの試合見てたら結構うまかったし、あと、多分こいつ、日本のアジアツアーで来た時にどっかの試合で多分ミドルシュートぶち込んだと思うんだけど、まあそういうところも含めてかなりビティニアも好きなんで、一番欲しいのは、ジルー時点でミキファンデフェン、ビティニアみたいな感じかな。ガブリエル・マルティネリちゃんちょっとウィングストライカーになっちゃったんで、ちょっとインサイドレシーバーだったら俺欲しかったんだけど、まあちょっとウィングストライカーいらないんで、ジルー、ビティニア、ファンデフェンという感じなんで、狙いはね、まああとオーバメアとスコット・マクトミネ。かなりこのガチャ、今回誰が来てもいいんで、まあ正直、まあ、外れは、ないんかな。3回引けばさすがに多分、目当て出ると思うんで、さあ、まずはジルーを狙って一発目引いていくと、さあ、早速ね、1回目ね、ちょっと若干読み込み時間かかってんだけど、さあ、ジルーはさ、あ、ガブリエル・マルティネリはいらねえな。まあ、ただ、まあ、ウィングストライカーも嫌いじゃないんで、まあ、別にいいかな。あ、ちょっとコインなくなっちゃったね、課金していきます。さあ、課金してきたんで、2回目引いていきましょうか。さあ、ちょっとガブリエル・マルティネリちょっと狙いじゃなかったんで、ちょっとここで狙いを引いていきたい。あー、多分マクトミネかな、これ。あ、ちょっと、ファビアーノ・バリージ、ちょっと、待って、大丈夫か？ちょっと、俺の必要なものが一人も手に入らない可能性あるぞ、これ。さすがにちょっとさ、この、何 ?11 分の5なんだからさ、3回引やさ、1体が出てくるともいいんじゃねえの？あー、誰だ、これマクトミネかな、これこそ。あ、ビティニアだ！オッケーオッケーオッケー。あ、そうや、17番だったね、ビティニアね。オッケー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 。さあ、そして、ヨーロピアンクラブチャンピオンシップ、ちょっと待って、これさ、毎回これ引いてたらさ、俺、金なくなんだけど、マジで。さあ、ビニシウス・ジュニオールがなぜかセンターフォードになってるんで、おそらくこれ当たりなんでしょう。そして、バレッラ・テアシテイエン、フィル・フォーデン、エリ・ワイ、2チャンで最近話題のワイに、エスペルディアに、トーマス・ミュラーに、ダビンソン・サンチェス、ダンバーンに、ブルマ、まさかのドラゴンボールからブルマが出張参戦、そして、ペドロ・ジュニオールと、ペドロ・ジュニオールじゃねえな、ペドロと。ちょ、待って、結構こっちのガチャの方がいいな。まあ、一番欲しいのは、ビニシウス・ジュニオールって人なんだけど、まあ、Y も結構いいかな。あんまりプレイ全く見たことないんだけど、結構話題になる選手なんで。そして、ダンバーンはあんまり欲しくないかな。201cm、奇跡の201cmの左サイドバックで、結構頑張ってんだけど、そして、ブルマもまあ別にいらない。あ、ブルマインサイドレシーバーだから、まあ、ブルマ欲しいかな。俺今、スマホのカバーにもブルマつけてるんで、まあ、ブルマ欲しいってのと、あと、ま、ペドロかな。ペドロ結構36歳なんだけど、未だに頑張ってると。いうことで、ま、一番欲しいのはビニシウスで、ま、あと Y が、ま、フォーデンはま、どっちもいいかな。そして、ま、ブルマか、マルク手足提言。手足いらねえな。なんで手足って言ったら、ちょ、もう意味不明なんだけど。さあ、まず3回引いていきましょうか。これさ、正直さ、ビニシウス来たらさ、もう革命じゃない俺。あ、違うな、絶対。あ、ダンバーンは別にいらねえな。さ、ダンバーンはいらないんだけど、さあ、ビニ来て。ビニ、多分7番だよね、背番号ね。ビニ来い。ビニ、ビニ。あ、ダミンソン・サンチェスかな、これ。一瞬ビニシウスかと思って、ちょっと、あれだったんだけど、見すぎだろ、ビニシウスと、これ。一瞬ちょっとビニシウスかと思って、ちょっとビクンってしちゃったんだけど。
あーペゾロか、正直微妙だなこれ。正直微妙だよね、だいぶ。うわーちょっとビニシウス欲しかったな。ちょっとダビンソン・サンチェス一番いらなかったな。しかもさ、ダンバーンとかダビンソン・サンチェスとかいうさ、ディフェンス陣はさ、別にいらないんだよね、正直。ネタにならないから、ディフェンス陣はマジで。まあ、ペドロはまあいいんかな。36歳で結構未だに、まあ頑張ってるんで、まあちょっとペドロ使ってみてもいいかな。まあ元バルセロナってことで、まあ別に悪い選手じゃないと思うんで。さあ、そしてちょっとイベント一回終わらしてきたら、あと一回回せると思うんで、まあそんな感じでちょっとカットでこっからね。さあ、ちょっとイベントめんどかったんで、ちょっとやめます。イベントすげえめんどかったんで、ちょっと今回やめようかなということで、まあちょっとこの辺で終わっていこうかな。ちょっとイベントね、すごい時間かかりそうだったんで、ボーナス少なすぎてね、ちょっとかなりイベント時間かかりそうだったんで、ちょっとあと一回ちょっと回したかったんだけど、ちょっと今週はちょっとめんどくさいんでパスってことで、まあちょっとね、次回の動画、まあちょっと何あげるかわかんないんだけど、まあ交互期待ってことで、まあこの辺でこの動画終わっていこうと思うんで、よかったらチャンネル、高評価、コメントよろしくお願いします。ことで、さよなら。